病原です。今回ですけれども、アレックス・コスタさんっていうアメリカのロサンゼルスで活動されている YouTuber さんの動画を紹介したいと思います。今日2019年11月17日現在308万回再生されているメンズスキンケアの動画です。If you're like me, you want to make sure that your skin looks good, but you don't have the time or patience to sit there and do 1,000 face masks every single day. ということで、どういう人に向けての動画かを話しているんですけど、自分みたいに、つまりアレックス・コスタさんみたいに肌を綺麗に見せたいんだけれども、毎日毎日フェイスマスクをして何回も何回もっていうのを繰り返してやるようなね、時間だったり忍耐がない人に向けての動画で、まあなんかそんなに美容意識が高い人じゃない人向けの話になっているようで、まあ、そういう方がもしかしたらね、再生回数伸びやすいのかもしれません。はい、じゃあ早速一個一個見ていきますと、まず1個目、 Stop touching your face all the time. 顔を手で触るな。 That's because as much as I like to believe that my hands are clean all the time, let me tell you, they're probably not. Touching door handles, typing on a keyboard, or even just driving, these things all transfer bacteria right into your fingers. So when you touch face, you're getting that dirt right into your pores, which will cause acne and irritation, and you definitely you don't want to make sure that your hands are clean all the time, and if you think blah blah blah. まず君は手が常に綺麗な人かい？そんなことないよね。なぜならドアノブを触ったりするし、パソコンに向かってキーボードをカタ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 打ったりとかするよね。で、そういうところにはバクテリア、つまり細菌がうじゃうじゃしてると。だからあなたの手は常に清潔な状態じゃないんだよ。汚い手にもかかわらず、こう顔をね、触るようなことがあれば、どんどん菌が顔につくわけですから、それによってこうニキビができてしまったりとか、こうなんか刺激を与えだったりするんだよ。まあ正しいですよね。僕もついついこう髪をこうやるついでに、この手の甲がおでこに当たっちゃったりとか、なんだかんだこう肌にね、顔に触れちゃったりとかしてること多かったんで、これ見てね、気をつけようかなって思いました。で、まあ対策としては手をきれいにした上で触ってくださいと。もう本当に必要がない時以外は顔をこするなと。で、二つ目が Don't pop zits。 ニキビを潰すな。もうちょっとこっからはね、くどいんで英語読んで日本語じゃなくて日本語だけでいきます。これニキビを潰すなって、これはもう本当に絶対にやめよう。なぜならこれによって悪化してしまうから、赤くなったりするんだよ。だからニキビっていうのはできたら常にほっとけ。絶対にほっとけ。ニキビがなくなるまでほっとけばニキビ跡がつくことはないだろうって。これ僕の動画でも言ってるんで、ニキビのね、ニキビ跡が残らないやり方に関してはね、そっちの方の動画も見てください。ぜひね、やっぱりここらね、海外でも共通のようですね。3つ目なんだっけ。Washing and moisturizing your face every day. 毎日洗顔しなさい。おお、こう来たか。面白いんですけど、顔の肌と体の肌っていうのは違ってるんだぞ。だから顔を洗う時と体を洗う時というのは分けなきゃいけない。ちょっとびっくりですよね。ここから読み取れるのが、多分アメリカ人って一つの石鹸で体を洗って、そのまま顔も洗うっていう人が多い。アメリカ遅れてないかってちょっと思ったんですけど、案外それもね、間違っている話じゃないらしくて、アメリカロスとかって乾燥してるじゃないですか。そうすると、角層、肌の表面がすごいごわついたりとかすることが多いらしいんですよ、日本人と比べてね。ってことは洗浄力の大きいものを使わないと汚れが落ちないっていうことがあるらしくて、だからアメリカ人としては基本的にね、その洗顔を体を洗う石鹸でそのままね、洗っちゃう人がね、多いんじゃないかな。それでもね、ここでアレックス・コスタさんはあえて洗顔と体を洗うのは別のものにしましょうっていうふうに話してます。いや、これね、結構ね、面白いですよね。4つ目が Sleep on clean pillowcases。 枕を清潔に保ちましょうと。まあ、夜寝ると汗をかく。アレックスさんも、僕がめちゃめちゃ汗をかくんだ。その油が、まあ、枕に入ってきて、細菌とかを生むようになっているんだぞ。で、その枕の状態に、君らは寝て、寝返りを打って、ほっぺたとかおでことか、もう枕を塗りたくりまくってると。そりゃね、肌も汚くなるよ。ほんとその通りですよね。僕はね、枕カバーをね、5枚使ってるんですよ。毎日毎日枕カバー変えてます。すごいでしょ。もうアマゾンでね、1000円ぐらいとかだったんですけど、こうやってね、1、2、3、3組しかないですけど、こういうね、枕の束を枕元に置いてるんですよ。で、朝起きたら一番最初にすることが、むくって起き上がって自分の枕から枕カバーを抜くこと。これさえやっとけば夜に絶対に変えることにつながるんで、それをやってます。毎晩毎晩清潔な状態で寝てるから、他寝返りを打っても、あ、この枕綺麗だなって思いながら、幸せだなって思いながら寝ることができるんですよ。皆さんもこれぜひねやってみてください。アレックスさんは少なくとも週1回は枕を綺麗にしようって言ってますね。これによってニキビができる頻度も変わるよと。アメリカンジョークだと思うんですけど、君の枕がね、もし1000年以上前に買ったものだったら新しいのにしようよ。Trust me, a new pillowcase will change your life.
って締めくくってます。で5つ目 Drink lots of water 水たくさん飲もう、まあ、結構これ雑誌とかに載ってあるぐらい一般的な話なのかなと思うんでだいぶ割愛していきます。これさっきも言ったように多分アメリカの乾燥っていうね気候も影響してるんだと思います。これからアメリカに行く人とかはものすごい乾燥対策をした方がいいってことです。それはその肌に化粧水塗ること以外にも水をたくさん飲むっていうのが効果的だって話ですね。 あとねアメリカって硬水っていうのもこれネットで見てだから要するに水道とかから直接すぐ水を飲めるような状況にないらしい。だからアメリカに行った時はペットボトルの水とかをいつもいつも常に持ち歩いている方が体に水分をね補給しやすいっていうような。で最後が Watch your stress levels あなたのストレスレベルに注意しましょう。ストレスが溜まってる状態だと肌がね悪くなったりしますよ。家族との関係だったり学校にいたら先生とか会社に行ったら上司だったりストレス社会だから溜まりやすいよと。そういう時は運動しましょう。で散歩もいいしジョギングするのもいいしジムに行って体をこうねバーって筋トレとかで動かすのもいいし、そういうことやれば肌が綺麗になるよというね世界で300万回再生されているメンズスキンケアルーティンの動画を説明していきました。よしメイク落としていきますかね。フォトフェイシャルやって3日目かな。傷ひどいです。またフォトフェイシャルの経過も出していくよ。まあ、いつもとは違った切り口でね、楽しめてもらえたんじゃないんでしょうかね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。